フラワンダフルライフ、皆さん今日も植物の毎日やってますか？はい、寄せパーフェクトブック絶賛好評発売中です。はい、すごいことになってますね。はい、秋冬シーズンは特に美香さん、美香さんもう見どころ満載ですね。目に入らぬかってことやろ。はい、これ美香さん知ってます？これいよいよですね、美香さん始まりましたよ。始まりました。何が始まりました？ここ書いてる、ほら、美香さんが、美香さんが、今週はないけど美香さんももう始まりますよ。はい、米べっぴんさんビオラの美香さん知ってます？美香さん、ありがとうございます。ここモザイクかける、ここまた今日もここ福岡県朝倉郡ゴジラの町筑前町から元気よく園芸の魅力を発信するオリンチャンネル行ってみよう。すごいことになってますが、今ね、あれはかがし祭りです。で、うちは輝け第1回ビオラパンジー祭り。わっしょい。我々もちょっと祭っていかなきゃいけないんで、いよいよビオラパンジー祭り輝け第1回。なぜかというと、毎週のようにね、新しいビオラがどんどん入って、パンジーが入ってきますね。その一番とりあえず最初の山です、ね、これが今週ちょうどこの動画が出る頃なってると思います。はい、たくさんの品種については木曜日に毎週やってるライブの方で品種の細かい紹介とか、こんなの入荷したってのやってるので、はい、本編はほらずっと残るやつだからね。そうですね、はい、魅力的なビオラやパンジーを使っての遊び方をあくまでもやろうかとは思ってるんですが、どうですかね、ちょっと紹介したいですか？はい、ちょっと紹介も交え、だって紹介してないってなったらいかんけんね。はい、これ声出して言うんですけど、テントに来られる方はね、おすすめな推しなのは金曜日、とにかく金曜日なんですよ。花金って言ってるでしょ、金曜日にね、テントに来れば間違いないんですよ、迷わず。はい、木曜日にいっぱい入荷してますからね。水木で入荷するんで、はい、とにかくあの金曜日にあのテントにドーンと並べるための準備をしてますので、死ぬ頃言わず金曜日、そのための花金ライブをしてるわけです。でこの動画が出るのは土曜日の、違うね、金曜日の夜ですから、ちょっとね、週末向けにこんなの遊び方いいよっていうのをやってるので、ね、分かりやすかった。どうでしょうか。そんな感じですね。なんかね、いっぱい入ってるんですよ。今届いたのもあるよ。ほら。ビオラパンジー、とにかく激しいです。定番プレミアムはね、この間紹介してましたもんね。そうですね。紹介したっけ？紹介しました。はい。それとは別で、これ、佐藤園芸さんのね、あの人気の、いろんな種類がね、ヌーベルバーグが3種類ね、とりあえず入ってましたね。はい、こっちはアクアレール。アクアレール、綺麗ね、色が綺麗です、ね、フリフリのミニですからね、たくさん咲きますね。はい、色も何とも言えないでしょ。そしてこの隣がアンジュ。あ、去年この優しいこのアプリコット色よく売れましたね、これね、はい、人気が高かったよこれ、うん、アンジュが入って、これはラピスラズリ、はい、ラピスラズリか、名前が好きですね。え、ラピスラズリ、ラピスラズリ、なんかいい名前じゃないですか。そうそうね、うん、クレールドゥルンヌ、これ月明かり、はい、すごい色ですね。これもいい色ですね。これはパンジー系で、フリフリのパンジーですね。フリフリパンジー、こっちもフリフリパンジーの兄弟、ローブドゥアントワネットソワレ、かっこいい演じよね、うん、え、あとこれ可愛らしいね、やっぱ天使のおやつエッグタルト。天使のやつ、天使がエッグタルト好きなんですね。そうですね。え、そうだったんですね。あ、そうなの。エッグベネディクトかと思った違います。エッグタルトやったよね。エッグタルトが好き、ね、エッグベネディクトじゃなかったよね。はい、はい、エッグタルトが好き。あ、そう、オムレツじゃなくて、はい、天使のやつエッグタルト、かわいいね。まあこういうのもあれ入ってます。まあもうここはね、はい、皆さんよくご存知だと思いますよ、うん、ね、はい、で当店といえば美香さんも出ますけど、とりあえず、はい、ね、こういうべっぴんさんビオラがね、集まってきてます。今日から販売ってことですね。知ってます、皆さん、視聴者さん、これ本邦初公開じゃない、はい、初発表じゃない、この目の前にいらっしゃる、こうしてるウルトラマン美香のえ、ビームショワッチの、はい、はい、ビームショワッチでしょ、ウルトラマン美香の、あなたの名前が入った美香さんが、はい、今年全国デビューですよ。はあ、もう感動ですね。え、感動してる風な、もうちょっとイエホーとか言わないの。いやいや、もう本当感無量なんです。実はね、これね、はい、美香さん、去年あのオニオンズの方だけでちょっと発表あったんですね。はい、発表あって販売があったんですかね。オニオンズ限定やったんですね。今年はもう一応全国デビュー。はい。
シゲバラの方が先やったからね、でも。あ、そうですね、はい、俺の前走らせんからね。シゲバラに続き、そうですね、鬼塚さんのあれってことですよね。ありがとう。由来のあるっていうかね、すいません、今日はないですよ、美香さん、はい、まだ第2回か、輝け第2回か第3回かのところで発表ですね、はい、美香さんね、登場しますけど、それまた お楽しみなんですけど、とりあえず声べっぴんさん、去年も話題沸騰でしたね。夢紡ぎ可愛いね、この何でしょう、ミニミニのめっちゃさっけんの夢紡ぎ、上がねちょっと青いね、上弁がちょっと青くなったりするのがあるんですね。これのオレンジが夢紡ぎオレンジ、オレンジ系統ばっかり集めたのね。そしてこれがおしゃまなケリー、おしゃまなケリーも人気でしたね。ブルー系の何とも言えない、それこそあのアクアレルにちょっと似た色ですよね、ね、はい。そして上の段いきましょう、これが思い出、美香さん、美花だ、違う、あれ違った、違う、あ、待ってください、うん、あ、分かんない、青の幻想です、青の幻想、青の幻想で、もう頭の中美香さんビューラーのことばっかりやろ。どうやって美香さんが人気出るかな言うて、人気出なかったらどうしようと思ってるやろ、人気出るから。鬼チャンネルで言えば。ありがとうございます。これね、これ試作品なんで、ちょっと名前がないみたいなんですね。はい、可愛いですよね。可愛いですね。うん、なんとも言えない。これ、リバーシブルなんて、後ろほら、裏弁が、上弁、下弁、ね、上弁ね、上下、上弁、下弁、表弁、裏弁ってある。あったでしょ、表番長と裏番長、あったでしょ。いや、わかんない。どうですか、大丈夫ですか。はい。で、これが、あ、間違えた。合ってた、美香さん。あら。こっちが青の幻想ですわ。こちらが青の幻想です、ね、丸いボールのフリフリ、よりフリフリが強いの、これ青の幻想です、うん、合ってた、合ってますね。美香さんがあれ言ってくれないから、うん、これの覚え方、あ、そうそう、そうでしょ、はい、覚え方よ。あ、何でしたっけ、何だったっけ、若花だ、高花だ、美花だでしょ。もう、あ、そう私それで覚えてたんですよ、すごい。もう覚えちゃったから、頭覚えてない。みなはだってよくね、言われるんですよ。みなはだじゃないですよ。みはなだなんですよ。そう、だから覚えにくいから、ね、若花だ、高花だ、みはなだって言って。花田三兄弟です。はい。分かった、分かります。横綱って覚えて、横綱って覚えてください、はいね。はい。はい、こっち、ブラック系もおしゃれですね。ブラックメタリックとブラックエミュー。はい。これエミューの方がちょっと変わった形してるんですね。そうですね。あの開かない感じ。エミューみたいな。開かないブラック。はい。これぐらいの開かないブラック。それで真ん中これ。夢ロマンス。夢ロマンス。夢があってロマンがすごいね。いいですね。はい。夢ロマンスだって。いい名前。うん、これも他にもありますよ、まだ。はい。けど今週とりあえずスタートしたのはこれで。はい。はい。輝け第1回、ビューラパンジー祭りの、はい。ね。このメインを飾る。そしてララブラッシュ、これ名前いっぱいあるけどよくつけたね、ときめきビューラーにそれぞれこう、はい、ラベルに名前が出てる、ね、そうそう、一重でね、アップライトでね、とにかく可愛い花色、うん、でちょっとフリッとこうね、フリッとなってるのがねある、ときめきビューラーも今週スタートですね、皆さん、はい、耳寄り情報すごい、可愛いですね、はい、なんて言ったって美香さん、はい、今週は何ですか、輝け第1回ビューラーパンジー祭りですから、はい、でね、パンジービューラってよく言うでしょ、皆さん、うちは変えました、ビューラの方が多いから、ビューラパンジーマス、ビューラパンジーマス、ね、パンジービューラじゃない、ビューラパンジーです、ね、これこうしてください、はい、もう植えるよ、もう植えましょう、もう12分経ってます、そうですそうね、時間でね、なんかあの言わないでください、だっていっぱいあるのも、紹介したのいっぱいあるやん、もっとあるんです、ね、もっとあるんです、あの、はい、プレミアムビューラもパンジービューラも今週、先週になかったのが入ってます、はい、で紹介してないものも今入荷してます、アデールとか入ってます、これまあ花金でですね、はい、こは花金の方でいいよ、別に言うだけならさ、はい、あの第1回ビューラパンジー祭りなんで、はい、なんとね、お肉だけの限定もね用意してます、はい、はい、それ本当になので、それも見てほしいし、とにかくね、お盛んです、はい、お盛んになってますね、はい、本当ですね、はい、絶好調ですね、絶好調ですね、はい、あの先週もなんかそんなんじゃなかった俺、うん、先週何したっけ、もう忘れたもん、プレミアムビューラーが入ってきたから、あ、やっぱなんか通談とかしたんやな、そうですね、じゃあ今日はね、先週可愛らしい感じでブリキでやったんだっけ、はい、
今週はあのねビオラパンジー始まったりするとね、カゴがすごく似合うんですよ。かわいいですよね。カゴがかわいい、ちょっとおしゃれにもなるし、うん、ね、ちょっとねワンランクなんかハイソな感じになるの間違いないですね。そうです、かわいいポップな感じからちょっとこうハイソな感じになるっていう、僕好きなのカゴがよく合うんで、カゴ使いたいと思うんですけどね、はい、このいろんなカゴあるでしょ今。いろんなカゴがあります、ね、こちらのほらビニールでできたほら、はい、俗に洗えるカゴバスケットってやつね、素材がちょっとそういう素材のものもあります、いろんな形あります。そしてまあ従来のバスケットもあるんで、こういうね可愛いですね。もうなんか形も僕はね取っ手付きが今日はね、取っ手付きを今日はねちょっといっぱい、取っ手がついてるとこれがあ、ね、もうこれだけで一つのもう要はアクセントになるじゃないですか、デザインとして。なのでこれちょっとあるものをわざと持ってきてるんですけど、可愛いでしょ。可愛いです、はい、で全体的にオーバルなんですね。オーバルでここにカゴがある、取っ手がここにあるんです、ここ、ね、そうですね、そうそう、真上から見るんですね。これどうやって植えるんだい、首脳会談ですよ日米首脳会談です、ね、どうやってこれ植えるんだい、はい、これね簡単に言うとね、もういいですか、もう今から植えるけど、はい、実践する、こう真ん中にだいたい取ってついてるじゃないですか、ここに、はい、ね、でねこれも基本ね 3A なんですよ。 3A なんです。 3A なんだけどね、ちょっとねカゴの真ん中の角からちょっとずらすんですよ、三角形。そしてあとリーフをこうやって散らす、これだけですっごく簡単にできるんで、これちょっと頭に入れておいてください、はい、あの真ん中で三角形、これかぶるようにね、このここにかぶるように三角形ではなくてどっちかにずらす、ちょっとずらす、はい、ということで今日それ植えたいんです。何植える？ちょっと渋めに行こうか。そうですね、渋め、まあ、かわいいのはたくさんありますもんね。おう、じゃあこのカゴ使う、ナチュラルなカゴです。ナチュラルな、ね、はい、洗えるとか噛みませんよっていう触れ込みじゃないですけど、やっぱね、はい、それはそれでやっぱね不具合がいいですし、そうです ね、まあまあ飾り方考えればね長く使えます、はい、これ使いましょうよ。オーバルの鉢、これだいたいこれで 3A3B でもいけるんですけど、これねちょっとブラックエミュー、これかわいいんでこれ使いましょうか、おしゃれ。ちょっと渋いね。渋いですね。渋いね。じゃあもう一個別品さん使う、贅沢に。おしゃまなケリーさん使います？はい。おしゃまだな。おしゃまですね。おしゃまです。これこそおしゃまです。うん、はい。こうやってそのカゴに対してちょっとね、これ後ろなんで後ろにすると真ん中じゃなくてちょっとここにずらすわ。ちょっとずらす。はい。そう。で全体的にこう三角形ずれていく感じ。はい。ずれるけどこの三角形はきちっと三角形で、はい、形整ってないとダメですね。そうですね、はい、バラバラだとちょっとまあちゃんと三角形ですね、はい、でね今日はねアリスさん真ん中上もちょっと教えましょう、はい、ね、こういうリーフ系ね、黒い花があるんでちょっと白いリーフとかあるとよく際立つんで、結構僕使うテクニックなんですけど、なるほど、ね、あのプラチナとか、はい、イエロー、これちょっとレモン色ね、レモン色の今日アリスさんも使う、ちょっとこっちを、はい、お、いいね。そしてこうラミウムもね、今日は、あ、白っぽいのが全体的に本当に入ってますね。でロータスクレティックス、ほら先週からこれもレースアリスさん、大人気ですね、白タイアリス、これ割れるかな、こう今度こんな感じ、こんな感じ、こんな感じ、お、もうほらおしゃれや、おしゃれ、冬感もありますね。あるよね、はい、ちょっと渋い、渋すぎる、いや、ちょっとこういうのもいいんじゃないですかね。もっと花が咲いてるやつがよかった。いいですか？いいと思います。はい、植えるよ。はい。かっこいいね、ソアレと、いいね、なんか合うね。合いますね。ブラックエミューさんとね。ちょっと渋いな、渋すぎるかな。あとでかわいいのも見せてもらえますか？ああ、そうですか。かわいいバージョンも。わかりました。はい。はい。じゃあこれ、植えていきましょう。ね。はい、はい、これでいきましょう、じゃあね、はい。はい。植えていきますよ。これインナーのビニールついてるんで、はい、これしっかり穴開けましょうかね。はい、たくさん穴開けてね、あの水はけがいいようにしてくださいね。
穴開けました。お、そしてそうしたらば底石、はい、しっかり入れましょうね。はい、土ね、はい、土半分強ぐらいですね。はい、いつものようにマイガーデン、ふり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 、はい、どうしてる？お、いい感じ。これ植えていきますよ。はい、ブラックエミュー、ああかわいいね、べっぴんさん。話題沸騰中ですからね。はい、ぜひね、気になる方うちへお問い合わせくださいね。はい、ポット外しましたよ。いつものように肩取りますね。肩取ります。しっかり根っこ、綺麗な根っこがね、白い根っこが張ってきてますね。下の方だけこう取りますね。これでパンジーやビオラは OK ですね。おお、いいね。いっぱい咲くのが楽しみですね。咲くって言っても開かないですからね、こんなに。この状態で完成形っていうか、完成形、そう、咲いてるんです、それがね。咲いてる、本当に咲いてるのっていうぐらいの、まあ、ちょっと真ん中からずらしてるでしょ。はい、ね、ほら、いいかも、いいかも。で、先3ついく。そうですね、分かりやすいですね。あ、 3A 行きますか、はい、これローブドゥアントワネットソアレ。またおしゃれな花色だな、これ。花色です、花形だな、フリフリやね。そうですね、うん、お、もうね、ちょうどいいですからね。三角形、三角形、この辺か。1、2、3、そうだな。おしゃまなケリーね、今度。これもね、人気あるんですよ、おしゃまなケリーも。まだ咲き始めですけど、いっぱい咲きますからね。肩取って、はい、これにしてね。終わった花があったら取っていきましょう。まあ、まあまあ、いいですか。はい、ここ。ほら、上から見て三角形になってるでしょ。はい、綺麗に三角形になってます。ね、三角形になってますね。お、いい、いい。あとはこの間を埋めていく作業、はい、ね、はい、例えばこのプラチーナ、プラチーナね、プラチーナと割ってみましょうね、はい、お、2個に割れるんで使いやすい、いいんじゃないのね、いいんじゃない。そしてちょっと長いので、長いの切ったらいいじゃん、短く、うん、みんななんか長い、どうしたらいいですか、いや切ればいいじゃんってだけの話だ、はい、思った高さがあるんだったらよ、長いですって言うってことは思うぐらいの大きさがあるんですってことやろ。そうですね、ほら、だいたいなんかどのぐらいの長さにするといいんですか、このお花に対してどのぐらい、ちょっと出てくるぐらい、頭がちょっと出てくるぐらい、うん、じゃあほら出すぎでしょ、これほら、そうです ね、 ね、でも頭を少しね落として、まあ、落とすのもね、すきばさみで切るよりね、ちょっとランダムに切るわけですよ。はい、高さそれで切るんじゃなくてね、バラバラ、うん、こうして自然、うん、そしたらほら2箇所ぐらいに縮まる、どう、あ、いいですね、いい感じね、あ、うん、もうちょっとこっち来ようか、これこっちがいいな、やっぱ冬プラチーナいいですよね。いや、プラチーナ活躍するよ、やっぱ、うん、ここら辺にしとこうか、奥、隣ぐらい、はい、はい、なぜならクレティックスがあったから、ロータス、クレティックスもよく使えますね、はい、ふわふわふわーっとね、ふわふわっていうかシュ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 とこうね、間が出てくるんで、何個に分かれるこれ、お、はい、2、4つに割れたね、4つに、これは4つに割れました、はい、4つに割れたんで、これの間に使ったらどうです、こうして、いいね、いいですね、かわいい、はい、お、こことかも間空いてるじゃないですか、こことか、どうですか、ナチュラル、ナチュラルな感じですね、ナチュラルですね、はい、4つに割れたけど、ここは2つ一緒にしようか、あ、いいんじゃないですか、組み合わせがいいですね、はい、ちょっと気になるスペース、真ん中、真ん中、はい、真ん中はね、今日はね、
ちょっとふわっと立ち上がって伸びてるのかなっていうようなこのアリッサムを使いましょうか。はい、アリッサムは真ん中に植えたら立ち上がる。そう、いや根を、傷つけないように。そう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 、はい、根を触りすぎない。はい、受け手の、はい、もうここまで言ってる。受け手の土はふかふかで、うん、大事なこと全部俺に言わそうとするね、覚えたね。はい、はい、ね、これね、真ん中に植えるとね、実はねふわっと立ち上がってくるんですよ。だから真ん中に植えたらどうなんだいってことです。どう？あ、かわいい。すでにおしゃれね。おしゃれですね。ほら、ちゃんとね、横に行くだけが脳じゃないんですよ、この人たちは、うん、縦にも行ける。縦にも行きます。それは横にスペースを空けてお膳立てしてるから、そっち行くだけで、皆さんが上にしか場所がなかった、上にちゃんと行くんす。いいな。もう一個あるけど、もう一個はその横に植えようか。あんまり触らないよ、もうね。はい、触らなくていいです。触らなくていいです。ここ行きますか、ここ ね。いいやないの。わあ、いいですね。ね、青でしょ、このカゴにさ、ね、ビオラとか、はい、あれシクラメンとか。そうですね、うん、なんか冬のものって何もかも合いますね。そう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 、合う合う合う。そうそう、アリサムとかね、はい、でこれこのまま行ってももちろんね、もうお得なんで、もう早くもう寄せ植えがすぐできるよっていうことなんです。はい、こうやって植えたらもう寄せ植えなんで、ほら、もう完璧ですね、うん、です。お、あ、かわいい、いい、いい。そして最後ラミウム。ラミウム今からいいね。あの春はすごく旺盛でうわーっと大きくなるけど、結構大きくなりますよね。あの冬はね、だから冬に向かっていくときはね、結構コチッとしたまま行きますよね。はい、お、分けられました。全部使うかな、分かんないな。ちょっと多いですかね。え、土の引き換えいつからやった？来週？来週からです。ここ、これがね、またぐようにするわけです。この取っ手を。わかります？ナチュラル感が。ほら、ナチュ感、俺かなり得意よ。はい、ナチュ感ですね。ナチュ感、もうだってもう前世がターザンやから俺。そうですね。ナチュラルよ俺。まだもう一個あるけ、こう入れてみるか。ね。はい。あ、なんか俺ってやっぱ寄せ植えうまい。うん、上手ですね。上手と思う。かわいい。なんか客観的に見ても。これほら、ちょっと悪花取っとく？ちょっともったいない感じするけど。いいんじゃないですか。こうやって入りました。いやー、すごい。いいな。よし、土入れていこうか。はい、ね、隙間隙間ね、土をしっかりこう入れていきましょうね。はい、ぐるーっと一周入れてください。ぐるーっと一周、あ、少しずつすくってね、少しずつですよ、ね、ドッカーンとすくっちゃダメですよ。よし、冬はねちょっとボリューム持ってね、あえて植えてますよ。寂しいですからね、あの春になったら大きくなりますけど、その頃も全体的にボリュームつくだけなんで、冬の間非常にね、これから先はね、本当にまあ寒くなったらね、ポチッとね、大きくなりませんからね。はい、中の方もね、土をしっかりすくって間を空けて、ストン。はい、回しながら、回しながらよ、ね、回しながらね、回しながら、ね、うん、で、はい、入りました、はい、はい、そしたらここで指入れましょうね。軽く指入れる、穴が開く、土を入れる、これを必ずですね、それぞれの間に軽く指入れる、穴が開く、土を入れる、はい、軽く指入れる、穴が開く、土を入れる、この全体的に、ね、それぞれの間に一度は指をしっかり入れましょうね。しっかりというかね、ここ穴が開きますのでね。はい、もうちょっとね、汚れちゃったんで、ちょっと先にきれいにしました。おお、土が入ったところで最後美人さんタイムね。ね、おね、全体出してあげましょうよ。出してあげて、出してあげてね。
ここでしっかりね埋もれたのがあったりしたら出しましょう。枯れた花があったらこれ取りましょう。なんかナチュラルかも。間々がこう効いてますね。ロータスクレティクスとかこの何でした？プラチーナ。あ、これはおしゃれ。非常にこうエレガンスな感じですけど、エレガンスバスケット、こっちの方がタイトルとして受けるかもしれない。祭りよりエレガンスなバスケットの寄せ絵が、はい、ね、できました。せーの、完成でーす。いやー、おしゃれですね。どうどうどう、これべっぴんさんビオラのブラックエミューです。ブラックメタリックでもよかったんだけどな。な、まあ、ブラックエミュー使って、うん、ソワレ、はい、ね、ローブドゥアント、これいいね。ボール球だね、フリフリの球だね。そしてこっちがおしゃまな、おしゃまな人たちね。おしゃまですね。おしゃまです、はい、できました美香さん。はい、できました、はい、どうですかこれ。真ん中のこれアイスも効いてるでしょ。効いてますね。で間からね少しずつが出てくるのがいいんで、分けして少しずつこうどこから出てるのかなって分かんないぐらいので、並べて植えましたじゃなくて、なんかこう、わあ、なんか最初から一緒に育ってきたような、最初からこのなんかカゴの中でおしゃまな、おしゃまな感じですね。うん、おしゃまな感じ。え、おしゃまな寄せ絵でしょ。おしゃまな寄せ絵です、ね、大人っぽくなるでしょ、うんうん、ね、はい、かわいい、よかった。これうまくいったわ。ポイントはやっぱこの黒とかちょっと使い方難しいと思うんで、こういう風に明るいなんかリーフとかと合わせると際立つと思うんですよ、はい、だから白っぽいやつが黄色っぽいなんかリーフとか、なんかこう白のアリスタムとか黄色いアリスタムとかちょっと合うと思うんで、これはちょっと覚えておいてほしいなと思うし、はい、バスケットっていうのはこの取っ手がついてるね、真ん中にカゴがついてるね、カゴじゃないや、取っ手がついてるものは取っ手をこう囲むようにちょっとこの辺植えたりとか、取っ手でこう顔がかぶっちゃもったいないんでちょっとずらすとかね、そういうテクニックをちょっと覚えてもらえれば、もうものすごいおしゃれな、こんなのガーデンテーブルの上とかにポッと置いてたらどうですか、はい、素敵ですね。素敵ですよね、うん、絶対おしゃま、うん、絶対おしゃま、おしおっしゃ、はい、で今日植えたのとはまた別にね、はい、事前に植えてるのがあるんですよ。それもお見せしましょうか。はい、こちらです。おい、ヘイヘイ、かわいい、ヘイかわいい、かわいいですね、ヘイかわいい、はい、これほら、これときめきビオラ、はい、ときめきビオラ3種、はい、ときめきますね、ときめきますよ、はい、トワイライトベールっていうと、シネマティックベインっていうと、シフォンドレスって、どれがどれやらもわからなくなったそうですね、わかるわ、うん、そうそう、どれも素敵ですね、ときめきビオラ、同じ植え方でしょ、真ん中からちょっとずらして、はい、ね、わかります3A にして、はい、間にこれもビオラが真ん中上の ね中立ちビオラ、いいですね、うん、おしゃれですね、はい、こちらは、おお、こちらもかわいい、これオーキッドローズビーコンね、ね、ビオラのね、はい、これは藤色、藤色もおしゃれでしょ、藤色2本、ね、はい、3A, 3A で、ブラキャムブラキャムアリサム、シンプルですけど、どう、ふわーっと、はい、なんかいいでしょ、こぼれる感じが、本当です ね, ね、こぼれ咲く、うん、かわいい、藤色もいい色だね、これいい色です ね, ね、めっちゃ優しいよ。これは、あ、これあれじゃん、ペチコート、はい、シクラメンも合うって言ったでしょ。そうですね、シクラメンも合うって言いましたけど、ね、ほらどうですか、これも3つがこちょうどかぶらないように植えてるの分かります。あ、本当だ、ね、そうですね、ちょっとずれてます、うん、やっぱアリスサムとかあのシルバーリーフのね、カルナとか、まあ、相性いいのがやっぱヘビーユーズされてますね、どこでもね、はい、いい、いい、そして今日のこれいいですね、カゴいいじゃん、いいですね、カゴかわいい、やっぱどうですか、ちょっとこう高さ上げてもね、はい、すごい、学びがあった、ありましたね、遊べた、遊べました、楽しめた、はい、学べる、遊べる、楽しめる、これがお兄ちゃんのいいところでございます、はい、今日の動画良かったよという方、ぜひ高評価やチャンネル登録お願いします、はい、チャンネル登録をしてなくて見てるという方もうそういう行為はやめましょうチャンネル登録をぜひしてくださいそして今日のビオラとかも結構通販でね手に入るってこともありますんで、珍しいものもね
この先特に見逃しちゃいけませんよということで、はい、通販の方、鬼通の方もよろしくお願いします。でインスタも毎日アップしてます。これも上がってたね。はい、はい、ということでいろんな情報満載の鬼チャンネルでした。それじゃあ皆さん素敵な秋冬シーズン、ビオラパンジーを楽しんでください。またねー。